来たか。ドライブ。まあいいぞ。玉のうさばらして。政宗様、戯れはご自重なされよ。この陣には馬屋がありますな。よし、来た。小十郎様、俺らが道開きますぜ。馬に乗れ。伊達軍に対抗するのだ。あなたの先令令はエゾヒグマに決まりました。あの日もこんな空回りだった。突っ走るんじゃねえとあれだけ言っただろう。そう、あなたの面影。かまえ、どこまでも食らいついてみせな。いい暇つぶしにはなりそうだね。政宗様、どんな相手にも油断はなりませぬ。かっ飛ばしましょう。愛の名のもとに。ハッハッハ。たまには本気を出すのも悪くはねえ。てめえもまた全てを覆すたった一人か。面影。あなたが見える。ご家族に今日のお土産はどうです？ザビー賞売ってやりますよ。だらしねえ、だらしねえぜ。そろそろ本気出してくれよ。つまらねえだろ。馬で人にかなうわけねえぜ。面影。ザビー様といえば近所の子供と本気で喧嘩です。ひらめねえ。農民たちと約束したんだ。面影。すれ違い様に先例名をささやいてやりました。やろうとも考えたが、俺は俺の目ではねえ。ならばこの小十郎、あの日の誓いをてめえの右目に刻み込むのみ。まあまあの走りじゃねえか。面影。だから間に合うと言ったでしょう、宗茂。マサネ様、本陣にて朗報をお待ちあれ。あなた、意外とザビー卿に屈する方では。確かにな。あんたはこの場で3番目には強い。カシャ、俺たち撤退します。いや、俺の視界に住む者を壊せるとは思うな。戦う時もさびった笑顔を忘れずに。扉の向こうはザビー天国かザビー地獄です。心が焼ける。俺も無謀の限り走れたなら。小十郎、それで俺の右目を名乗るのか。いいえ、
小十郎を侮りなさいますな。この世の隅まで見通す覚悟があるわ。小十郎、突っ走ってみせろよ。あなたの面影、落ち着きなさい。私なら合格するかもしれませんよ。ザビーズジュニアのオーディションに。信仰心の確認には踏みザビー。うっかり踏んじゃう信者続出ですよ。あなたのザビードはたったの3です。落ち着きなさい。どうかザビー様の生温かい微笑みを。名前なんて洗礼名だけでいいのに。優位こそ慢心という毒の親だ。暴れ馬の扱いには慣れたもんだな。人間、お腹が空くと短気になるものです。ザビー様は飴玉舐めればご機嫌でしたよ。死は許さねえと小十郎様が言っていた。引け。どうした、半端な腕前を晒すつもりか。俺の歩んだ道か。まあまあの長さだな。先は一人で進めと、そういうのか。毛の生えた天使にあっちへ連れて行かれますよ。ないです。拙者の洗礼名は松ぼっくり。なぜ俺を壊そうとは。あんたも目が効いてるな。この心臓を狙うなら今のうちだ。出なけりゃ。いや、ガノベソーラ。オーケー。いい判断だ。小十郎がいれば、あんたに勝ち目はない。さあ、灰に帰りたい奴から向かっていな。この僕が、竜の目を開かせてあげましょう。目の前に広がるのはドドメ色のザビー世界です。あったかい。まだだ、まだ足りねえ。死に落ちた。ノー、降りてきたのさ。ザビー様のお塩にはダイエット効果があるとかないとか、そんな感じですよ。この六層のうち何本まで抜かせてくれる。小十郎、俺は誇れるか。勝利を記念して名を改めました。その名も、ああ、ザ
ビー様、あなたの面影と思い出を糧に僕はザビー様と勝利したのです。さあ盛大に祝いましょう。ゴー、それでは一緒にレッツハッピー。